ずっとこうしていたっていいんです。でももう飽きてしまった。母様たち、何も見ないし何も言わない。どうしたんです？また僕の愛が欲しいのですか？いいですよ。なぜです？あれでは以前のあなたと同じだ。ならこのところのあなたは何だったんですか？自分で自分を諦めたわけですか？そうじゃない。まあいい。僕があなたに言うべきことは全て言いましたから、あとはあなた次第、いや大西さん次第と言うべきかな。とにかく大西事務所の本格的再開とあなたの正式な配属をお祝いします。これがあなたへの最後のアドバイスです。一連の騒動についての報告書をお持ちしました。事務方が一応目を通しておいてほしいとのことです。分かりきったことばかりだな。目新しいところは何一つありません。なら見せるな。形式です。岩田様からはなぜこんな時期に我部へ行くのかと聞かれました。こんな時期だからこそ行く、そう伝えろ。そのようにお伝えしてあります。ならいい。一人にしてくれないか。はい。なんだ？いや、どこに座ろうが俺の勝手だろ。食うか？あんたは運がいい。あんな事件を起こしちゃよその事務所なら煙たがられて鉄砲玉にされるのがいいとこだ。もっとも俺だってこの年ならよその事務所ならお払い箱だ。お互いあの人の下にいて正解だったってことだな。いつまでもそうしていると風邪をひいてしまうよ。早く済ませなさい。ラン、そこでためらっていても何も変わりはしないのだよ。
少しも変わらんな。変わりようがないですからね。町に比べればそれはもう。町も変わらんさ。しかもあちらの方が立ちが悪い。奥様が亡くなられたそうですね。ああ、心からお悔やみを。町の声が。はい、元より聞こうとして聞けるものではありませんが、それにしても沈黙が長すぎる。町の意志が遠のいてしまったような気がします。それでここへ来たというわけか。外から来た男のおかげで町が乱れました。残念だが、ガベの者として助言できることはない。我らの始祖が町を開いて以来、幾度となく同じようなことがあった。町が生まれ、それが壊され、それを壊した者が壊され、また町が生まれる。その繰り返しだ。それがあの町なのだ。仕方がないことだとおっしゃるのですか。そうだ、ガベの者は諦めと共に生きることを決意した者。道はないのでしょうか。あるかもしれない。だがルクスにそれはない。それでも言葉が欲しいというのなら。花をめでる趣味でもあるのか。あんた、なんでオルガノにいるんだ。どういう意味だ。居心地悪そうにしてるからさ。孤独には強そうだが、組織の中じゃ弱そうだ。バカにしてるんじゃないぜ。忠告だ。多分あんたのような人はオルガノにいても幸せにはなれねえ。辞めるんなら今のうちだ。長くいればいるほど辞めづらくなる。誤解するな。追い出そうってんじゃない。あんたのことは嫌いじゃない。だから言うんだ。何を見たいと申されるか。この男とルクスの行く末について。物見が言葉を下ろされる。あなたがなくしたものがあなたを滅ぼそうとしている。あなたの足が壊されていく。崩れてしまう。街も彼も。彼、もう見たくない。
ガベには代々物見の才がある娘が育つ。あらゆるものの行く末が見えてしまう。それが物見だ。我らは物見の言葉に従う。それが我らの行く末であればこそだ。あの子はまだその重責を受け入れていない。人の、そして自分自身の未来を受け入れることができていないのだ。運命とか宿命とかをそう簡単に受け入れられる人間の方が稀ではありませんか？それはガベの言葉ではなく君たちの言葉だ。なんだ？怪しい男が工場の中にいたのを彼が見ていたそうです。怪しい男？工場の中では大量の銃器が作られていたと。長老、拝見してもよろしいですか？これは誰のためのものですか？黙っていては分かりませんよ。そうですか。申し訳ありません。つい夢中で。気にするな。こいつが助かったのは事実だ。やはりガベと連合はつながってるんでしょうか？あれだけのものを誰が必要としているかだ。連合に余裕があるとは思えない。ラカンも同様だ。ガベ本体が必要としているとも思えん。どうする？お前なら。直接聞きに行く。なぜ俺に構う？お前は俺の部下だ。これ以上無茶をされてはかなわないし、そうする義務がある。随分面倒なんだな。当たり前のことだ。お前がオルガノの一員である以上、お前のしたことは全て組織に返ってくる。勝手に殺しなどされては困る。たとえ親父の仇であろうとな。無茶はよせ。頭を使うことを覚えろ。じゃあ、あんたの足は何だ？無茶をしたから亡くなったんじゃないのか？これは売ったんだ。お前とは違う。俺がガキの時だ。生まれながらに足のない子供がいてな。同じ年頃の子供から足を買うという話があった。ほとんど言いくるめられたようなものだが、決心したのは俺だ。ガキだったとはいえ甘かった。俺は甘さと引き換えに足を売ったんだ。だが今ではこれでよかったと思っている。この足でなければ町の声を聞くこともできず、今の俺もなかっただろう。これは俺の足の代わりじゃない。俺の足なんだ。お前もその手足を早く自分のものにしろ。過去に引きずられていても。
人とも降りてください。なぜだ。連合の人間が紛れ込んでいたのは計算違いでした。奴を撃ったのはわざとか。そうです。どこに寝返った。それが言えればこうしてあんたたちを始末する必要もない。強いて言えばオルガノよりは約束されている場所です。私も年ですからね。このまま組織にしがみついていても先が見えてる。いい天気だと思ったんです。忠誠など信じたことはなかったが。そんなあんたが嫌いではなかった。若いの、お前もだ。だから言っただろ、今のうちにやめとけって。大西さん、残念です。いえ、誰に雇われた。誰に雇われたんだ。大西さん、ここで俺を殺せないとこがあんたの甘さだよ。これは何の真似だ。君たちはまだこれらのことについて知る時期ではない。大西君、時が至れば君にも分かろう。だがこれだけは言っておく。我らが従うは物見の言葉のみ。他の誰でもない。今我々が言えるのはこれだけだ。帰れ。駅で連れの者たちが待っている。ラン、ラン。私が見たあなたの未来。 あなたは全てを壊してしまう。あなたは人をいっぱい傷つける。あなたは最後にたった一人。俺はそんなことはしない。俺はそんなことにはならない。そう、そうあってほしい。だけど見たことは変わらなくなってきてる。待てよ、ラン。ラン、ラン。もう始まっているんです。見ていてくださいね、お姉様。二度と戻らない。
ならばこうして忘れられなくて、もう一度会いたい。Thank you.